今回3月の29日に、はいどうも、おとひろです。今3月22日のお昼で、ちょっとこの動画撮るためだけにちょっと今一旦帰宅したんですけど、いやーすごいニュースが入ってきましたと。これ前から知ってる方いましたかね。呪術廻戦マンチョコって出てたと思うんですけども、こちらのね、呪術廻戦マンチョコはもう以前からね発売されてたと思うんですけど、今回3月の29日に呪術廻戦マンの海洋堂製フィギュア、つまり海洋堂フィギュア付きのチョコとなって、3月の29日に発売されることが分かりました。これビックリマンとのね引き続きコラボということで、フィギュアは海洋堂製さん、こんな感じでね、スーパーイタドリゼウスなどのイラストが、立体化されたフィギュアと、シールがそれぞれ入っていて、シールとフィギュアそれぞれ全5種だそうです。ノーマルイタドリもね、今シールとフィギュアでそれぞれサンプルが出てます。なんかめちゃくちゃクオリティ高そうでね、1個ね550円とビックリマンのチョコに比べたら5倍ぐらいの金額するんですが、フィギュアがついてくるということで、これは買いかなと。ただ金額も一応今のところ想定になってます。想定金額が550円前後ということで、これはね、ランダムで入ってくるというところもちょっと面白いんじゃないかなと思います。パックの表紙でね、何が入ってるか分かるというよりかは、ランダム封入だそうです。見えるんですけども、ここで五条先生のねフィギュアもこんな感じで手を挙げてるような、はいというような、いつもの五条先生の挨拶ですかね。伏黒恵美と釘崎野原もね、こんな感じで、シールがねこんな感じなので、これがねフィギュア化されるような感じだと思います。ちょっと自分はね、呪術廻戦マンはちょっとね買えなかった、あんまり買えなかったんですけど、シールウェハースの方にちょっと全振りしてたので、第0弾です。デフォルメシールウェハースの0弾ですかね。実質3弾にやってる、3弾が2月の21日の月曜日に発売されていたので、ちょっとこちらの方にね、自分は全振りしていたんですけども、呪術廻戦もね、自分はこのデフォルメシールウェハースからね、きっかけに、アニメにドハマりして、呪術廻戦ね、かなりドハマりしてるんですけども、これがね、フィギュア化される、かなりミニサイズのフィギュアということで、サイズ感なんかも、これぐらいのね、これドラゴンボール挑戦者フィギュアというね、このシールウェハースシリーズをデフォルメ化した挑戦士フィギュア、それから挑戦士カプセルフィギュアになるんですけども、こんな感じのねサイズ、ちっちゃいサイズだと思うんですけども、多分ねシールと、おそらくねこんな感じで、袋に入ってるんじゃないかなというふうに思ってます。クオリティもねどんな感じなのか、ぜひね3月29日ちょっと買ってね、YouTube の方でアップさせていただきたいと思います。はい、ということで、ちょっと今回ねすいません、かなり短い動画だったんですけども、ちょっとこんな感じで、速報でお伝えしたかったので、動画にさせていただきました。いやー楽しみですね。まだこちらのね、ゼロ弾の方もね、コンビニ、ローソン、ファミリーマート、セブンイレブン、いろんなところでね、売ってると思いますので、よかったらね、買ってみて、こんなね、特急レアとか、特急レアとかね、こう SR とかね、高レアリティのシールもね、かなりクオリティ高いので、よかったらね、買ってみてください。そちらのね、動画はまた別で上げてるので、よかったらね、見てください。ということで、今回ね、こんな感じでした。いやー、3月29日楽しみ。